はい、ジンチャンネルのジンでございます。なんと昨日のアップデート、ちょっとねあまりゲーム上では変化が見られなかったんですが、実は新キャラのもしかしたら情報が来ていたことに気づきました。ではスタート。はい、ということで、まあ一風変わりありませんけど、昨日のアップデートでゲーム上の変化来たのはこちらのイベントの方ですね。イベントナイトクローの秘密の団員募集ということで、毎回アリーナをやるたびにポイントがいただけます。そしてそのポイントを、交換していきましょうという形のね、イベントが始まっております。そしてもう一つはこちら、調合ですね。調合によってバトリーが2体ゲットできるような仕様になりました。ということで、私バトリーを、背景に映ってるかな、貫突しております。こっちかな、こっち50人攻めました。まあちょっと話は別に置いといて、こちらのちょっとコメント見てください。と、ルルカマチャンネルさん、初コメです。覚醒孫悟空のところに謎のストーリーがありましたということなので、早速見ていきましょうか。こちら図鑑の方になっておりますけど、まあ昨日生放送中にざーっと見ましたね。何にも思考のところに枠がないで、新しい新キャラ、それはエシラというキャラクターの名前なんですけど、まあちょっとコウ君の方のあの動画見させていただいたんですけど、雪の衣装じゃないかっていう話がまず出ていたんですけど、どうもねキャラ自体成り立つような感じですね。では早速ちょっと孫悟空ポチッと押しましょう。他のじゃあ呂布とかエースを押してみますよ。エースを押したら普通にエースが出ますよね。リンが押したらリンが出ます。孫悟空始まりました。わー、なんか始まってますね。孫悟空、天井の階段と一緒に壊れたって聞いたのが、やっぱあいつの言った通り天井の門は無事みたいだな。これで賢者の石の力で天井の門を動かしてバルキリーの証を身につけてから、あの門さえ通過できれば。はははは、ついに開かれるか。さあようやくこの時が来た。俺さんが天井に戻るその時やな。な、一体何が起こったんだ。なんで門が閉じるんだ。素材も完璧で装置もちゃんと動かしたはずなのに。待ってたぞ、至高なる天井の立法により追放されし者孫悟空よ。この声覚えがあるぞ。てめえが俺様の邪魔をして天井の門を閉じたようだな。いやしい性格は相変わらずのようだ。貴様に与えられた刑罰はまだ終わっていない。それなのになぜ天井に戻ろうとする。クックック、刑罰か。本当に俺様に罪があるのか。てめえあいつらの仲間なんだろ。奴らの代わりに答えろよ。我らが罪人だと判断したのであれば貴様は罪人なのだ。仮に貴様が何の罪も犯していなかったとしてもだ。ほざくなも大概にしやがれ。一体てめえら何の原理があって。まあいい、しばらく私の命に従え。そうすれば貴様の罪を減免し天井に戻れるようにしてやろう。俺様と取引するつもりか。取引？それはお互いが対等な立場で行われるものであり、私は貴様に命令しているのに過ぎない。これまでの地上であなたの行いを見守ってきた上での判断だ。言ってみろ、俺に何をさせるつもりだ。私の命を伝える者を一人使わせよう。今後はその者に従うといい。生意気なやつめ、はせいぜい俺様を利用するがいい。俺様もてめえらを利用してやる。見てろ、最後に割るのはこの俺様だ。となっておりますが、はじめ孫悟空出てきますよね。でもう一人が出てきます。それは名前も何も出てきていません。ただどうやら罪人を裁くようなお偉いさん、お偉いさんですね。その方が一人誰かを使わす。おそらくそれが今回の新キャラのエシラというキャラなんではないでしょうかと。まあ来週から始まるイベントで孫悟空が関与してくるようなイベントになるんじゃないでしょうか。このイベント枠、ブブとスパイク、そしてもう一枠がおそらくアイコンに入ってくるかと思います。なのでまた 1-1、1-2、1-3、あんなようなイベントがね始まるんじゃないかと思います。出席のイベントで16日目で1体は確定でいただけるということになってますので、こっから残り9体、9体で合ってるのかな、レベル50まで持っていくなら9体を貫突するっていう
形になるんじゃないかな。まあ期間としては2週間ぐらいの猶予、1週間は厳しいと思うんだけどね、どうでしょうかね。まあちょっとだけこのエシラに関して話していきましょうか、せっかくなんでね。まずプロフィール、名前エシラ、年齢15歳らしいです。性別は女の子、誕生日は分かりません、血液型も分からないで、身長は152センチの、体重41キロ、もうほんと子供ですね、子供。一体彼女がどこから来たのか、詳細は2月14日公開の限定ストーリーを遊んでね、ということですね。限定ストーリーってなってますね。まあぶっちゃけここまでしか情報は分かりません。一つ私の中で予想していきましょうか。ですね、もしかしたらですよ、一番こういうキャラが来るんじゃないかって踏んでいるのは、二列を見ていきましょうか。これですね、セントロス・セインの魔法版、つまりこの子を見ていきますと、自分に複数免疫3回、まあこちらはいいんだけど、全ての味方の攻撃力を 60% 上昇します。これね、魔法系がないんですよ現状。ただ今後の二律系で魔法が出てくるっていうパターンはあるかもしれないね。だからここでセインの魔法版型を出してくる、魔法版型がまあエシラになるっていう可能性はありますよね、ありますよね。だからこのセインに関しては、今現状バートリーが猛威を振るっていますけど、バートリーは魔法型キャラとなると相性は悪い。そうなると他の普通に両方を使う。ただこれエシラが魔法でこれいっちゃうと、もう呂布の扱いが全くなくなっちゃうんで、呂布を生かせるがために片方出さないっていう考え方もあるのかもしれないですよね。このね、セイントローズ・セイン問題っていうのはすごいあります。おそらく今回のテラオフ防衛戦終わった後、2体配布つてもね、多分ルビーで買ったりっていう形になりますけど、あまりにもね、コンテンツがみんなと平等な立場でできないっていうのがねありますからね。だから今回このエシュラを出して、魔法型のこのセイントローズ戦バージョンっていうのがもし来たら、ちょっとねそれは面白いかななんて踏んでます。多分イベント型なんで、間違いなく前回のキャラクターを見ていきますと、ブーとスパイクなんですけど、完全に PV に寄せてきたキャラクターとなると、エシラもおそらく PV に寄せています。今現在やってる二律の影のこのニアがレイド系なんですよね、キャラとして。となるとね、レイドに寄せたキャラは作ってこないと思うんですよ。で他に残るとしたら、可能性あるとしたらこのブーブーたちの補佐役か、もしくはこのブブに代わる魔法型キャラのアタッカー。こっちは完全にまあギルドダンジョンタイプのまあ物理系なんですが、まあこっちじゃなくて魔法型キャラのタイプになるのかな。なんかそんな気がしますよね。ボス戦とかで使うんだったら、先ほど言った僕セイントロス戦の形、まあという感じの PV のまあキャラクターでついてくるかと思います。アリーナで活躍するっていうのはね、きっとないかと思います。なぜならもう来週来て、次の週が多分新ペット来ると思うんですよね。新ペットでさらにその翌週で新キャラという形になっていますので、その短期間でエシュラがアリーナで使えるっていうキャラクターとは思いにくいんで、おそらくボス戦、鋼の捕食者に対して独占できるようなアタッカーがまだいないですよね。あそこの部分バートリーになってるんで、もしかしたらバートリーを外させてのアタッカーになる可能性もね、ちょっとあるかな。このスパイクですよね。下の緑の部分、全ての味方に陣形を乱す効果に対する免疫が与えられます。要はここを今度は陣形ではない、配置乱しの効果に対する免疫が与えられるというものを引き下げて、エシラが、鋼の捕食者パターン1か2の方、どっちかでスパイクかエシラかっていう形のアタッカーを作ってくるっていう可能性もあるかと思いますよね。はい、ということで、まあ結局孫悟空にどう関与してくるかは全くよくわからないんだけど、まあちょっと楽しみなキャラですよね。アタッカーなのか、補佐役セントローズの魔法版なのか、ちょっと期待してみたいと思います。
最後に恒例のガチャタイムしていきましょうか。3周年イベント、今回ねもうツイッターで1枚わざと引いてきたんで残り2枚引きたいと思います。いきましょう。ガチャを引く。さあ来い。古代の息吹。古代の息吹俺初めてゲットしたけど、あ、8等ですね。まあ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 いい方ですね。ドン。まだね7等以上当たったことないんだよね。あー、これまあまあいつも行く出るやつですね。はい、ということで今日は、この2枚でしたね。残念。はい、ということで最後はガチャですね。もう1個のガチャ、本当のガチャですね。ポン、いきます。はいよー、ポンと。昨日ロロ出たけどね、びっくりしたね。少しずつモヤ率が上がっていると嬉しいな。まあそれはないだろうとは思うけどね。よし、行きましょう。おお、金率、よし、金率。あ、パンパンパンと。右上、タッチ。左下、タッチ。ウェイ、タッチ。右下。あ、でも結局シルベスター以外は僕、貫突できたから、シルベスターが出ないと、あんまね、意味がないということで終わりました。ということで、本日はここまでしたいと思います。もしよかったらグッドチャンネル登録していってください。では皆さん、バイバイ。ありがとうございました。エシラ楽しみにしましょう。